い、皆さんどうもこんにちは、広島の隠れ家です。今日はですね、田舎の酒の山屋さんに行って今買っておくべきウイスキーをね、買いに行きたいなと思います。では行ってきます。いかがだったでしょうか。大人の遊園地酒の山屋さん、いつもね、癒しの空間を提供していただきまして本当にね、ありがとうございます。そんな酒の山屋さんで購入させていただいた今買っておくべきウイスキーはね、こちら、じゃん、ロイヤルロッホナガー12年。こちらはですね、シングルモルトスコッチウイスキーとなっています。中身のボトルはですね、このようなボトルとなっています。まずはね、情報から。ロイヤルロッホナガージョルジョはスコットランドのハイランド地方で1845年に創立されました。ビクトリア女王とアルバート公がここを訪れ、王室御用達の証、ロイヤルワラントを授与された蒸留所です。スコットランドの老舗蒸留所では3番目に小さく、スコットランドのシングルモルトウイスキーの中でも最も希少性の高い銘柄の一つとなっています。ということで、イギリス王室御用達を授かった蒸留所の一つ、ロイヤルロッホナガー蒸留所のロイヤルロッホナガー12年を今日はね、今買っておくべきウイスキーとしてご紹介させていただきます。なぜね、今買っておくべきウイスキーにね、今回選んだかをこれからね、ご説明していきたいなと思っています。まず今までね、イギリス王室御用達になったシングルモルトウイスキー銘柄は4つあります。皆さんご存知ですか。まずは今日ご紹介するこちらのね、ロイヤルロッホナガー、そして以前ね、ご紹介させていただいたこちらのね、ロイヤルブラックラン、そして現在は閉鎖してしまった蒸留所、こちらのね、グレンユーリーロイヤル。この3つがですね、まあ王室御用達のロイヤルをウイスキーのね、こう銘柄の名前に関したシングルモルトウイスキーになります。そして実はですね、あのこちらのね、ラフロイグもね、実は王室御用達になっています。まあ現在のイギリス国王チャールズ3世が皇太子時代にラフロイグ蒸留所に王室御用達のロイヤルワラントを授けました。まあ、チャールズ皇太子はね、ラフロイグを愛飲していることで有名ですね。ただラフロイグはね、ロイヤルラフロイグとは言わずにラフロイグという名前でやっています。まあ、なので王室御用達だとは意外とね、知られていないのかもしれませんね。そしてブレンデッドウイスキーではこちらのロイヤルハウスホールドも王室御用達となっています。まあ、そして間違いやすいのがロイヤルサルートやクラウンロイヤルなど、まあ、王室にね、関係のあるウイスキーではあるんですが、王室御用達、まあ、ロイヤルバラントをね、授けられた蒸留所、まあ、ウイスキーではありません。まあ、ここら辺はね、詳しくは、まあ、ぜひね、自分で調べてみてください。まあ、そんなね、王室御用達のウイスキーにまでなったロイヤルロッホナガー、ロイヤルロッホナガーって実はね、そこまで多く流通していない、意外とね、希少銘柄になっています。まあ、他の蒸留所って結構こう様々なヴィンテージのね、銘柄をリリースしていたり、コンセプトボトルなんかもね、結構リリースしていますよね。しかしね、このロイヤルロッホナガーは、レギュラーリリースとしてはね、このロイヤルロッホナガー12年、この1本しかリリースしていないはずです。
まあ年に1回ロイヤルロッホナがセレクテッドリザーブなどはリリースしていますが、普通にこう通年でね買えるロイヤルロッホナガーはこの1本だけだと思います。なのでね、意外と希少性は高いんじゃないかなと私はね個人的には思ってるんですが、まあ、やはりねこう蒸留所の規模も小さく、まあ、現在はねディアジオ傘下のため、その原酒の多くはジョニー・ウォーカーの原酒供給に回されているようです。まあ、そんな王室御用達で現在はディアジオ傘下、まあ、そしてシングルモルト少量生産のロイヤルロッホナガー蒸留所が唯一レギュラー販売するシングルモルトウイスキー、それがねこのロイヤルロッホナガー12年です。まあ、その希少性ももちろんなんですが、まあ、本当にね今買っておくべきウイスキーだと思うのはここからです。まあ、現在ねこの物価上昇著しい日本で、なんとねこのロイヤルロッホナガー12年が今ならですよ、今ならまだギリギリね4000円前後で買えます。まあ、税抜きであればまだね3000円台で買えるお店がほとんどではないでしょうか。これがね本当にすごいなと思っています。今ね税抜きでも3000円台で買えるシングルモルトウイスキーってかなり減ってますよね。まあ、それがね王室御用達で希少性もあるこのロイヤルロッホナガー12年が、まあ、税抜き価格ね、まあ、4000円前後で買えるんですから、これはねぜひ今ね皆さんにおすすめしないわけにはいきませんよね。まあ、このようなね理由で今回ね今買っておくべきウイスキーとしてこのロイヤルロッホナガー12年をおすすめさせていただきます。まあ、本当にね今ならまだまだこう4000円、まあ、行くか行かないかぐらいで買える酒屋さんって探せばね結構あると思うんですよ。ぜひね今のうちに、まあ、価格が高騰する前にね買っておくことを強くねお勧めします。まあ、こちらはですね先ほどの田舎にある酒の山屋さんで購入させていただきました。価格は4200円、容量は 700ml、 アルコール度数は40度となっています。まあ、ではね早速こちらで、ね、ロイヤルロッホナガー12年をね飲んでみたいと思います。これですね、キャップはコルクキャップとなっています。色味はですねこのように、まあ、少しだけ濃いめの琥珀色ですね。はい、ではね早速香りから。香りはいい香りですね。すごくねこの甘く華やかな香りです。まあ、熟成にはリフィリのシェリーダルを使用しているということで、ちょっとねやっぱりレーズンっぽい香りもありながら、まあ、紅茶のような香りが結構強めにあって、すごくねこう優雅な香りです。スモーキーさはほとんどなくて、まあ、品のあるロイヤルの称号にね似合うような香りとなっていますね。すごくいい香り。ではね早速いただきたいと思います。美味しいですよ。これは美味しいですよ。まあ、口当たりはですねオイリーでドライなんですが、かなりねさっぱりしています。まあ、スパイスというのはね刺激が多少あって、甘さは控えめですね。まあ、麦芽のね程よい甘みと樽感を感じるビターな味わいがあり、まあ、昔ながらのねこう伝統的なウイスキーといった味わいですね。まあ、特にこう目立つ特徴があるわけではないんですが、まあ、歴史と伝統を感じる優しいウイスキーだと思います。これね美味しいですよ。いやー、ロイヤルロッホナガーはねこう安心するウイスキーですね。まあ、これからねさらにちょっと値上がりが予想されますので、今ならねまだ4000前後で買えます。ぜひねこれ買っておくことを強くねお勧めします。まあ、お近くのね酒の山屋さんとかに行くと多分売ってると思いますので、ぜひねこちら購入して飲んでみてください。まあ、私もねちょっともう一本買っておこうかなと今悩んでますね。ここですね、スコットランド蒸留所完全制覇への道企画。スコットランド蒸留所完全制覇への道企画とは、スコットランド蒸留所にある全てのモルト蒸留所のシングルモルトウイスキーをボトルで手に入れて飲んで紹介する、そんな企画を行っています。まあ、今回ご紹介したロイヤルロッホナガー12年は東ハイランド地方にあるロイヤルロッホナガー蒸留所のシングルモルトウイスキーですので、こちらにね積み荷をしていきたいと思います。このようにですねロイヤルロッホナガー蒸留所の隣に積み荷がされました。これですね、残り32箇所の蒸留所のウイスキーを手に入れて飲んで紹介すれば完全制覇達成ということになります。
まあ、まだまだね先は長いんですが、ゆっくりとね感染対策として頑張っていきたいと思います。ということですね、今日のひろしの隠れ家は、今買っておくべきウイスキー、イギリス王室御用達にも選ばれた1本、ロイヤルロッホナガー12年、こちらをねご紹介させていただきました。ではまた次回。